あるかもしれない。で、もともとこの曲っていうのはボブ・ディラン作ったんですけど、この曲自身はこうトラディショナル的な昔のこうフォークの、でもその完全にスリーボードですね、彼が最初にやってるのは。で、BPM とかがやられるときはこうあのマイナーボードを挟んだりしてあのやるんですけど、本場のメタルはもう全部メジャーボードで、シンと。Doesn't see